誰かいないのか。イナズマ X とスマイルマンが向かったとの連絡がありました。ジャスティスクラッシュ、イナズマ飛び打ちナンバーワンすぎる。ご覧ください、ものすごい爆発です。怪人による被害はこれまでにない規模の拡大を続けており、現在境界側で災害レベルを判別。行くか。何者だお前は。趣味でヒーローをやっているものだ。なんだその適当な設定は。私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれた、ワクチンマンだ。地球は一個の生命体である。貴様ら人間は地球命を蝕み続ける病原菌に他ならない。人間どもとそれが生み出した害悪文明を抹消するため、私は地球の石によって生み出されたのだ。それを趣味だと。そんな理由で地球の人である私に歯向かうとは。やはり人間。普通のパンチ。ワンパンで終わっちまった。俺は世界で一番強い男を目指していた。最強の男、それが俺の夢。ついに究極のステロイド、上腕二頭キングが完成した。弟よ、これを飲めば求めていた力が手に入るぞ。これ飲むの。ああ、飲みやすいようにイチゴ味にしておいたぞ。兄さん、すごいぞ弟よ。ああ、想像以上だ兄さん。俺の頭脳とお前の筋肉、最高の知力と最強の肉体を求めた俺たち兄弟が、その力を合わせれば地上の全てを征服し王になれる。緊急避難警報です。 B 市に巨大生物が出現しました。巨大生物は B 市に接近中です。近隣住民は至急避難してください。これこそ俺の求めていた最強の力だ。そうだ、蹴散らせ、見せつけてやれ。俺は最強の男、俺は最強の男。最強の男になった感想は。誰か乗ってる。パンツ履けよ。肩に乗ってるやつを殺せ。
最強の男になれたっていうのに、誰だか知らんが、お前のせいでミサが死んだ。普通のパンチ。圧倒的な力ってのはつまらないもんだ。俺の町に落ちてんじゃねえ。何なんだお前ら。なんだとは失礼だな。我々は真の地球人だぞ。貴様らは我々を地底人と呼ぶそうだな。我々？我々は数が増えすぎた。よって地上をいただくことにしたんだ。だがこのままでは我々の邪魔になる。そこで君たちには絶滅してもらうことにした。一体何者だったんだ、あの地上人は。俺は趣味でヒーローをやってるもんだ。俺は負けない。地上は俺が守る。連続普通のパンチ。息子たちが随分と世話になっているじゃない。この地底王が相手をしてやる。地上は我がいただいた。地上人には死んでもらう。我は地底王。地上人ども覚悟しろ。ラバーが地上人ども覚悟しろ。普通のパンチ。さあやろうか。番組の途中ですが臨時ニュースをお伝えします。 Z 市に大量の蚊の群れが集まっています。襲われた家畜はミイラ化していたとの情報が入ってきています。万一蚊の群れと遭遇した際には必ず逃げてください。緊急避難警報です。災害レベルは鬼。住民は絶対に外へ出ないようにしてください。警報でどの店も無人。蚊に刺されて死ぬ人間がいるかっつーの。こんだけ取っときゃ多少蚊に血吸われてもオッケーよ。なんだ。何よ、こんなんじゃ全然足んないわよ。もっと吸ってらっしゃい。なるほど、蚊の大群に血を吸わせ、それをお前が独り占めしていたのか。お前が蚊に信号のようなものを送り操っていたとすれば、この不可解な集団移動にも説明がつく。主人であるお前を排除すればこの目障りな群れもいなくなるのか。食事が来たわ。吸い尽くしてあげなさい。ジャスティスクラッシュ。焼却。お前を排除する。
私を排除するですって。やってみなさい。ジャスティスクラッシュ焼却。もろいわね。ごめん、行きます。なんなのよあいつ。今のままじゃ殺されちゃいそうね。さあ来なさい。あんたたち溜め込んだジュースを私に注いでちょうだい。この町全体、いや、もっと広範囲で血を集めていたならば、奴にとって血液は単なる食料ではないのか。これは早急に終わらせた方が良さそうだな。焼却。そうか、血液を吸収するほど身体機能が進化する仕組みだったのか。完全に油断した。もう正気はない。こうなったら自爆するしか。すまない博士。普通のパンチか。うぜえ。ちょっと待った。ぜひ名前を教えてほしい。ああ、埼玉だけど。弟子にしていただきたい。あ、うん。モスキート娘が敗北しただと。それも一撃で。使者を送って彼を招待しろ。我々の進化の家にね。先生。マジで来やがった。ジェノスです、埼玉先生。その先生っていうのやめてもらえる？師匠。師匠もやめろ。飲んだら帰れよ。弟子なんて募集してねえし。あれ、お前怪我治ってね？はい、体の大部分は機械なので、パーツさえあればすぐに。先生はどのようなパーツを使っているのですか？使ってねえよ。じゃあその頭部の肌色の装甲は？いや、これ肌だから。いや、しかしそれでは先生が若くしてハゲているということに。ハゲてんだよ、なんなんだてめえは。俺ですか？俺の話を聞いてくれるんですか？いや、いい、大丈夫。実は4年前、俺は15の頃まで生身の人間。こんなしみったれた世の中でも家族と共に平穏に、まあまあ幸せな毎日を送っていました。しかしある日、暴走し頭のいかれたサイボーグが俺たちの町を襲ってきたんです。暴走サイボーグ、おそらく身体改造に失敗して脳に異常が発生したのでしょう。奴は全てを破壊し尽くしていきました。公園、学校、ビル群、俺の家、そして俺の家族の命までも。奇跡的に生き残った俺は当時まだ15歳で弱く、廃墟の街でたった一人、力尽きる寸前でした。そこに偶然通りかかったのが、クセイの博士。クセイの博士は、街を襲った暴走サイボーグの強行を止めるため旅を続けている、正義の科学者でした。そこで俺が、クセイの博士に頼み込み、身体改造手術をしてもらったんです。そして俺は、正義のサイボーグとして生まれ変わり、いつかあの暴走サイボーグを破壊することを、クセイの博士と約束したのです。あれから4年の月日が経ち、19歳になった俺は悪を排除しながら町から町へと旅を続けていました。これまで倒した怪物や悪の組織は数知れず、しかし例の暴走サイボーグにつながる手がかりは全くつかめず、苛立ちと焦りの日々を過ごしていました。いつからか俺は暴走サイボーグの虚像を追いかけて悪と対峙していたのです。そして1週間前、あの蚊の化け物が現れた時、俺は完全に油断していました。もはやあの暴走サイボーグ以外には負けるわけがないと思い込み、敵のデータ分析もせずに、ただ正面から攻撃を開始していました。結果はご存知の通り、底力を見せた化け物に返り討ちにされ、
埼玉先生がたまたま通りかからなかったら確実に破壊されていました。俺は埼玉先生に命を救われたのです。クセイの博士に一度救われたこの命、埼玉先生に再び救済されたことによってさらに重く責任の増したものになりました。こうなったら何としても暴走サイボーグを破壊するまで死ぬわけにいかない。そのためには再び奴が俺の前に現れるまで正義のサイボーグとして悪と戦い続けなければならない。先週埼玉先生の一撃を見たとき、俺はこの人の元で学ぶしかないと思いました。俺もこれほど強くなれたら、埼玉先生、俺には倒さなければならない宿敵がいるんです。これは俺一人の戦いじゃない、俺の故郷や癖の博士の思いも背負っているんです。自分が未熟なのは分かっている。しかし今は何としても巨悪を粉砕する強大な力が必要なのです。癖の博士は俺に。バカ野郎、20時以内で簡潔にまとめやがれ。高速接近反応来る。焼却。なんか先陣切ったカマキュリがやられたみたい。え、あいつ結構強い方じゃなかったっけ。外にも2体。ジャスティスクラッシュ。焼却。吹雪様がいらっしゃるぞ。ジャスティスクラッシュ。焼却。先生、ここは俺が。何でもないです。獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。ならば今こそこの獣王の力を存分に見せてやろう。ジャスティスクラッシュ。焼却。獅子座の流星群。ダメ、行きます。ジャスティスクラッシュ。焼却。高エネルギー反応あり。サイボーグ、まさか。ターゲットはお前ではない。邪魔だ。俺は進化の家の英知の結晶、アーマードゴリラ。進化の家だと？それが先生に何の用だ。お前には関係ないことだ。そして歯向かったものは必ず消すのが我らの決まり。お前は破壊せねばならん。ジャスティスクラッシュ。焼却。邪魔だ。とどめ、行きます。ジャスティスクラッシュ。焼却。我の実力は進化の家ではナンバースリー。その程度では今も来ているナンバーツーの獣王には勝てぬ。それこいつじゃね。あの、すいません、全部話しますんで勘弁してください。なんだお前、さっきまで片言だったじゃねえか。すいません、雰囲気出してカッコつけてました。一昔前、一人の若き天才科学者がいた。彼は圧倒的な知力を生かし、しかしやがて彼は世界に失望することとなった。人々は彼の天才的頭脳に称賛の言葉を惜しまない一方で、
彼が常日頃吐き出す思想について認める者は誰一人としていなかった。人類の文明ではなく、人類という種の人工的な進化、それが彼の実現させたい唯一の夢であったが、協力しようとする者は出てこなかった。その後彼は研究に没頭し、70歳を超えた頃、計画は加速し始めた。まず彼は若さを手に入れた。次に自分のクローンを作り出した。彼は自分たちの研究所を進化の家と名付け、クローンたちと共に数えきれないほどの動物実験を繰り返しては新種を作り出し、やがて実験の対象は人間となった。話が長い。俺に関係ないだろ。雰囲気ばっか出しやがってよ。いいから要点を言え、要点を。先生は忙しいんだ。20文字以内で簡潔にまとめろ。すいません。つまりですね、我々のボスがあなたの体に興味を持ったようです。俺、男に興味ねえぞ。いや、違います先生。先生の人類を超越した肉体を利用しようと企んでいるようです。放っておけば、おそらくまた資格を送ってきますよ。野放しにするわけにもいきません。今度はこっちから攻め込みましょう。よし、行くか。はい。今？ああ、明日は特売日だから行くの無理だしな。